はい、じゃあ岡田さん、じゃあ準備の方よろしいでしょうか。お願いします。はい、それでは歌っていただきましょう。岡田さんでよろしくお願いします。残酷な天使のように少年よ神話になれ。青い風が今胸のドアを叩いても、私だけをただ見つめて微笑んでるあなた。そっと触れるもの求めることに夢中で、運命さえまだ知らない痛いけな瞳だけど、いつか気づくでしょう、その背中には遥か未来目指すための羽があること。残酷な天使のテーゼ、窓辺からやがて飛び立つ、ほとばしる熱いパトスで思い出を裏切るなら、この空を抱いて輝く少年よ神話になれ。いいね岡田、歌えたね、やっと。もう後悔はありません。ありがとうございました。さあ、じゃあ続いて高橋、はい、いきましょうか。